二村、山梨県出身の高卒外野手。足の速さ、肩の強さを見込まれ入団。守備も成長を見せ、ダイソーや守備固めで出場機会を増やしている。4月1日生まれなので、柿内や犬伏たちと同学年になる。木村、山梨県出身の大卒右腕。3種類のスライダーを投げる完成度の高いピッチャー。完成度の高さでドラフト1位指名を受けるが活躍できない日々が続く。内角を攻める強気さはあるものの、ランナーが出ると途端に焦っちゃう。深川、新潟県出身の大卒キャッチャー。類稀な強肩とパワーが武器の男。一軍の試合に出場しながらリードを学び、ホーネッツの扇の要へと成長を遂げた。打率2割付近で年間20本はホームランを打つ恐怖の8番バッターでもある。こんばんは、ティモンさんです。さあ、球団再建やっていきます。前回パートが多分40分ぐらいいっちゃって長かったんで、今回は20分ぐらいでサクッと終わろうよ。さあ、海外留学が53日で、とりあえず1個ずつやっていくか。まあ、先発はね、ローキーと高橋宏斗取れたんで、まあ、この2人はちょっと、多分背番号被ってんだよな。なんか俺が契約持ちかけた時に、背番号用意しますとか言ってたから、多分被ってる。あ、やっぱり、大竹、すまん。長年背負った19番を、ヒロトにあげてくれ。で、ローキの17番は、木村か。お前は活躍しないから、何番でもいいだろ。ドラフト1位なのに。ドラフト1位でこうも活躍せんかね。いね、背番号は空きもねえんかい。37番。で、多分黒木とかと被ってんだろうな、背番号な。こんなもんかな？うん、OK。さて、それでは、練習で、犬伏とかがカーブを覚えたりしてるんで、犬伏は素晴らしいね、本当にね。スタミナ練習。どうしようかな、スライダー、変化球じゃないんかな。でもカーブはちょっと鍛えなきゃいけないか。1じゃ使い物になんないか。で、ヤギ、新人のヤギもね、スライダー覚えましたんで、変化球でいっかな。で、青岩シュート頑張って覚えような。で、青岩じゃあ2軍固定かな。そして、ムロ、すまん、本当に。ムロ、そうだよな。できねえよな、ムロ、急にショートやれって言われてもな。ショートにコンバート。すっごいコンバートさせられてる。一回ムロを2軍に落とそう。ダメだ、このままじゃ。でもよく考えたら、このハイドが当たればムロショートじゃなくなるんだよな。かわいそすぎるかもしんない。メインポジ適正上げて、てかもうメインポジ1000年でもいいんだけどね。逆にこんなユーティリティいねえか。こんなユーティリティいねえわな。ユーティリティにするにはもったいない能力してるもんな。まあいいや。さあ、葵は一旦2軍か。葵は2軍か。シュート覚えよう。で、まあ、犬伏かな。で、伊藤は先発か中継ぎか。もう先発埋まっちゃったね。やっぱ中継ぎになっちゃうかもな、伊藤。中継ぎ適正で上げてる最中だと思うんで。そうね、伊藤。いや、上がんねえかな、もう。だったら先発で使う感じになるのかな。そんな気もすんな。じゃあ中継ぎ誰だ。中継ぎは平尾行かせてもありだな。まあ、門別で八木黒田。八木行かせてもいいんだけどね。堀池田部井黒田、この辺もな。球団の犬玉野も行ってもいいしな。門脇がちょっときついな。抑えがいねえんだよね、やっぱ。まあ、毎度言ってるけど。塚越行ってみるか。塚越の抑えが一番怖いんだけど。やっぱ球に力はあるからな。でもな。青い抑え。ああ、ちょっと面白いかもな。青いの抑え。シュート覚えたら青いを抑え化するか。ちょっと面白い。本郷が抑えでも面白いけどね。本郷を抑えやらせてみようかな。まあ、そういったプランも考えつついこう。で、深川が花岡と交代。んで、
まあ、ファースト、サードさ、セカンド、ショートだな。ムロはとりあえず一旦下に置いといて、河原と結城が交代かな。で、外野だな。山延ちょっとまだ下がるとか、疲労がちょっと怖い。こうかな。はいはい。で、オーダーを組みます。ショート使ってみるか、ハイド。まあ、そのために取ったしな。そのために取ったわけだから、やっぱ頑張ってくんないとってとこがあるんだよな。ハイドがこれで、まあ、肩こそあれだけど、守備が A だった場合な。ラシーンハイド。いや、守備が A だった場合よ。とんでもない選手になるよ。で、外野は、まあ、平沢、花村、千葉。この3人になるかな。で、千葉4番。青の1番だね。あ、そうか、2番ショートがいなくなったのか。そこだよな、やっぱな。柿内かな。いや、2番か。いや、こうなんのかな。ハイド3番そんなことがあるかわかんないけど。こうかな。こうな気がする。こうかな。で、代打。代打要員2人？笹本とアーネル。アーネルは使うか。矢崎。で、守備要員。ダイソー要員っていうのがいないんだね、うちにはね。二村しかいないんだな、ダイソーできるやつが。足が押せんだな。で、関東、女子大、スターゲン。最近虫も出るんだよな、この部屋。虫も出るしよ。どうしたらいいんだよ、この家なのか、本当にこれ、俺。お任せ。ビハインド、セーブ狙い。いや、お任せ。ビハインド。中継ぎエース、左のワンポイント、セーブ狙い。どうしよう、リード時怖えかな。いっか。守護神。いいね、守護神って呼んであげれば、それなりの活躍しそう。だって、53日で、帰ってくるはずよ。まあ、その前に WBC があるんで、松本が選ばれるかなーって感じだけど、野手は選ばれんのかなー、誰か。なんか選ばれなそうな感じもするし、どうなんだろう。まあ、ヒロと松本、青の、千葉。お、千葉選ばれた。いいね。千葉選ばれたな。千葉出るのかな、これ。まあ一応パワーってこと考えたら、そうね。でも村上とかいるしな。あ、柴崎すげえな。こうなってくると柴崎取っといたらよかったなって思ってくるよね、やっぱりね。柴崎さえ当たっとけば、ショート問題は解決したんだよな。おい。はい。WBC なぁ。どうするかなぁ。見るか迷っちゃうね。なんか見なくてもいいんじゃないかと思っちゃうけど。はい、赤配。まあ先発が2枚埋まったんで、ピッチャーは結構大幅な強化を、バフを受けたといった感じか。はい。さあ、WBC でーす。どうしようかな。選ばれてんのかな、千葉。あ、ライトで出てるわ。どうしよう、見る？このパート見る？見るパート？このパート。見るパートにするか。このパートは見るパートか。いっか。シーズンちょっと行くか。はい、スキップ。赤配、大丈夫か？大丈夫か、早速日本。大丈夫か、ジャパン。大丈夫か？さあ、センバライト。高橋。よし、新勝。危ねえ。勝った。虫いるわ、この部屋。なんだ、これ。ほい。さあ、次勝てればでかいよ。オーストラリア。アーネル、9番 DH。頑張れ、アーネル。勝った。いいね。センバからホームランはちょっと出てないね。千葉は活躍してんのか、これ。
大丈夫か千葉。千葉が活躍してるか不安。よし、準決勝。準決勝か。ん？千葉見ようかな。せっかくだし。あ、そうか、浅井が選ばれてる。嬉しい。メジャー1年目なのに、出てよかったのかな。センバ、ゼロ本。センバー。センバー。ちょっと頼むぞ。やっぱ山の辺だったか、やっぱり。青野も選ばれてんだよな。浅いベンチなんだな、しかし。青野7分1輪。ちょっと、頼むよ。センバも打ってねえし。村上が大爆発してる。ちょ、これ、センバ多分、叩かれるぞ、これ。山野辺とはやっぱ違うって言われちゃうよ。あんなに活躍したのに山野辺は。センバこれでメジャー行くとか言い出さねえだろうな。一本も打ってないのに。さあ、センバ頼むぞ。さあ、3点取られたぞ、キューバに。頼むぞ、センバ。いや、いよいよ。いや、お前のパワーはあるんだから、強振でいいよ、センバ。よし。なんだかんだでも、やっぱ日本代表のユニを、ユニを、毎年一人二人は背負うチームではあるんだよな。決して弱いわけじゃない。本当に中堅チームみたいな。なんか、解説者は、誰も優勝とかには予想しないけど、A クラスに入ってる、入れてるやつもちらほらいてもおかしくない。そういったチームなのかも。センバまだ1本もヒット打ってないじゃん。さあ。生き返れ、センバ。あー。全然打てる気配がないな。自分の長所を見失ってる感じがするな、センバ。さあ、同点砲。来たよ、同点4センバ。自分の長所を思い出して。お前の長所は、とにかく強振で振るとこだ。去年初の年間30本打ったんだから、パワーを見せつけようぜ、アメリカに。アメリカじゃねえ、キューバだ。キューバに、お前の力を見せてやれ。おー、さあ、これは、おし、落ちるか？あ、落ちた。とりあえず初ヒット。準決勝で初ヒット。おし、おし、いいぞ、いいぞ。さあ、そうだ、併殺案だ。こいつ併殺案だった。まあ、併殺とかもな、そのお前のいいとこだしな。ロドリゲス。あ、亡命したんじゃないの？亡命したんじゃないですか？大丈夫ですか？よし、勝った。お、青野、タイムリーヒット。珍しい。チャンスに弱いで有名な青野が、タイムリーを打つなんて珍しい。ほい。さあ、決勝。あ、アメリカ対日本。いいね。見甲斐があるね。見甲斐があるぞ。センバ本当にライトでいいんか、お前。ちょっともう、青野見たくなってきたな。本当にセンバがライトでよかった？守備範囲狭いぞ。肩も弱いし。絶対レフトなんだけどな。さあ、日本とアメリカ。お、早速3点。さあ、チャンスよ。タイムリーと。まあ、アウトローギリギリか。今のは見逃すわ。さあ、打率1割と。躍動しております、センバ。ああ、いいね、いいね。球数をね、投げさすのは大事だから。おお、いいね。見れるね。おお、いや、いいね、いいね。いい当たり出てる。いい当たり、いい当たり。おお、いいね。いや、これはいいぞ、センバー。いい働き。さあ、あっとセンバー、ここは打ち上げてしまいました。スリーアウトです。すげえ、向こう、8球にベネットとベケットがいる。懐かしいな。外国人ペナントやってた頃にいたベネットとベケット。兄弟かなとか思ったけど、そんなわけないんだよな。
投げました。おー、いいね、センター前。あー、いいね。準決勝を超えてからちょっと自分の持ち味を思い出したかのように。さあ、ランナー浅いかな。あー、いいね、放熱で何度も見た光景。しかし浅井は今年からメジャーなのに参加してくれていいね。いいやつだ。お、走った。いいね。さあ、放熱で何度も見た光景。いいぞ、返してやれ。先輩返してやれ。浅井を返してやれ。ああ、いいね、いいね。いや、そういった力には負けないから先輩は。おらそれよ、そらそうよ、力で負けるわけねえんだ先輩がよ。そんなもうストレート3球続けたら先輩打ちますよ。よいしょ。さあ、さらにアメリカを突き放す先輩のホームラン。さあ、あとはピッチャー陣ですよ。トコゴがすごい投げてる。いいね、先輩ホームランも出て、ここに来てちょっと活躍した7番先輩。でも7番に先輩がいるっていうね、怖さ。言っても放熱の4番だからな。放熱の4番が7番に座るという、そういう雨、そういうなんかこう、日本代表の層の厚さ、素晴らしいですね。いいね、いいね。いいよ、いいよ。もうここはランナーで出るっていうよりかもう、ホームラン。あー、それでもいい。それでもいいさ。さあ、ちょっと追いつかれそう。大丈夫？お、満塁。先場チャンス。先場チャンス。うわ、いや、これ、今のいけたんじゃない？おし、いけ！いや、引っ張りすぎてる。いやー、同じようなとこに。うわー、なぜそれができるお前に。これはもう勝ちを決めつやろう、これで。勝ちを決めた先場の満塁ホームラン。これ一気に打点王になっちゃうんじゃない？これで。どう？よいしょい、勝ちました。これ誰だ？よいしょ。先場がこれで打点王になる可能性もあるな。うい。バーン。どうだろう、見るか。ニコル。シュート覚えました。おし。いいね、青い。こんなもんかな。はいはい。さあ、ペナントレースです。よし。青いのシュートが間に合った。から、コントロールかな。で、誰が何？ムロ。ムロ、メインもうちょっと上げれるかな。なんか上げてほしい。上げてる間に、こっちが上げてる間に、ハイドが、なんかうまいこと、やってくれたらいいな。うん。こんなもんかな。よし。ちょっとハイド見て終わろうか、じゃあ。開幕戦。どうなんだろうな、ハイド。ちょっと、想像がつかないんだけど、ハイドに関しては。まあ、好調なんで、まあ、ミートのデカさとかは見れるよね。どうなんだろうな。全く想像ができない。パワーが強い、守備が上手いやつ。クルーズみたいなことかな。まあまあ、でもなんか、まあまあ、でもちょっと3番、ショート。荷が重いかな。あ、でもミート、まあ、でかくねえな。C あるかないかぐらいな気がする。おっと、初球をそんな。あ、でも足の速さが見える。足も遅くはないな。ただ、なんだこれ。ミートが小さくもない、足も遅くない。ぐらいだから、もう C か D をさまよってる気がする。で、チャンス A なのこれ、本当に。ミートでかくなってる？そんな気配も、あ、ちょっとするな。チャンス B とかなんじゃねえかな。わかんねえな。なんか悪い得能はついてなそう。ミート C ぐらいなんだろうな。おお。パワーがどんなもんだろうな。想像がつかねえな。
あんま強くなさそうな感じするけど。ミートはでかくなさそう。足も遅くなさそう。パワーも強くなさそう。これ、変化球もあるかな？ストレートもあるかな？ミートにした瞬間に青が光るってことは、アベレージヒッター持ちか？かもな。阿部日持ちな気がする。違うかな？強振やめてくんない？はい、どう？ん？いや、でも光ってないな。じゃ、インコースヒッターか？今、インコースだったよね。インコースで光った気がするから、インコースヒッター持ってんのかな？インコースヒッターかハイボールヒッター。どっちか持ってる。あー、でもいいね。タイムリー。開幕戦とは思えないボッコボコ。これ、ロッテファンブチ切れんだろ、これ。インコースヒッターかな？ハイボールヒッターかな？インコースな気がするけど。インロー投げてくんねえかな？あ、ヒット打ってる。いいね。積極打法ついてそうだな、なんか。ロッテがかわいそうなんだけど。16対1。3アンダパワーがわかんねえな。まあでもまあまあ、穴は埋まるかもしんない、もしかしたらこれで。浅いほどじゃないけど活躍すんだろ。2安打完投。よし、オッケー。ロッテ相手になかなか好調な滑りだし。はい、オッケーです。みんな活躍。よし、じゃあ今回はこの辺で終わるか。じゃあまた次回お楽しみに。さよなら、さよなら、さよなら。